さかもう。と音棒がいるとは。早すぎん。この前投入した、ケイト産卵床。果たして卵はあるかな？ないわ。だがこの水槽、ライバルが多いのだ。通常のスポンジタイプ。こいつにもほぼなし。最強の産卵床。固定青い。でもこれにすらついていない。さては、そこに落としておるな。本館の目はごまかせんぞ。集めて、こして、洗って、ゴミ流して、するとそこには、無精卵が一つ。つまり卵は、そうだよねこの気温じゃね。実際はほぼ雨だったので。そりゃ卵も産まないさ。チヨは育ってるけど、喜んでいるのは、貫禄のあるカエルだけ。梅雨のジメジメやだ。早く梅雨明けしてくれ。